このジャンモットは充実の選手なんですけども、空手の選手を膝蹴り一発で KO したこともある選手ですからね、あれは打撃も結構鋭いもの持ってますからね、はい、あ、そうですか、注意してもいいですね。柔術、ブラジリアン柔術は紫帯だそうですね。はい、はい、でも試合見た限りですね、柔術の選手はみんなそうなんですけども、なんか足が効くというのは非常に特徴だと思いますね。足が効くと言いますと、長い両足をですね利用して、その最大限に、ね、腕のようにですね、それを操って自分のポジションを取ってくるんですよね。はい、わざわざ仕掛けてくるんですよね。また長い手足を有効に使っているという言い方もできますもんね。はい、はい、これは大振りでした。タックルに行きました。組みついていく。さあ小外刈りだ。倒していった。マウントポジションを今取りましたよ。取りました。いいところ取りましたね。さあマウントだ。正直ヘンゾグレーシー戦ではもう何回も何回もマウントを取られたのが庄司明。今日は自分から取っていきました。まあ、先ほどのですね、ホイラーが見せているですね、庄司選手もじっくりと詰め将棋のようですね、攻めていきたいですね。師匠の西義則さんからは一言ガツンと行けよと声をかけられました庄司。その西義則がサブレフリーとしてリング下で見守っています。マウントが続いている。ある意味では、はい、プライドワンでマウントポジション、庄司のマウントポジションはあまり見られませんでしたので、はい、ここからどういう展開に行くのか予想がつきにくいんですが、そうですね、やはりまあここから行くのでしたら、やはり十字架もしくは三角締めですからね。はい、はい、パワー面に関しては、もうこの体格を見てもおそらく庄司選手のあると思うんですけどね。はい、ただやはり足の効きますからね、モットジャンモットはそこはちょっと注意したようですね。1ラウンド10分のうち3分が経過しました。パンチに行く。後頭部です。下から密着しています。ジュアンモット離れ際パンチです。さあバックマウントだ。スリーパーの体勢になりました。ここからチャンスですね。さあ離れ際に行く。スリーパーに行く。話術研修会庄司明、いい形になりましたよ。いいです。はい、はい、完全にリードを取っている。バックマウントからスリーパー狙い庄司耐えている。マウスピースが口からはみ出そうだ。ジュアンモット多分時間の問題だと思いますけどね。セコンドから落とせばいいかい。1ラウンド3分47秒勝者庄司明。秒殺と言ってもいいでしょう。素晴らしい勝利ですね。3分47秒。ガンガン行くぞ。ガンガン、もっともっと戦いたいんじゃ。負けるもんか、負けるもんか。ありがとうございました。勝利を飾りました庄司明選手にもう一度盛大な拍手をお願いいたします。ありがとうございます。